ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。魔理沙、助けてー。急になんなんだよ。いや、うっかりホラー映画見ちゃって、一人で眠れないのよ。そんなの知らないんだぜ、一人で寝ろ。ひどい。でもまあ思い返せば小さい頃、よく心霊番組見ては眠れなかったのよ。成長しないな。確かに今よりも結構放送されてたイメージだな。最近は少なくなっちゃったわよね。怖いけど面白かったなー。じゃあ代わりに怖い話でもするか。怖い話？テレビに映った怪奇現象の話とかどうだ？そんなの聞いたら余計眠れなくなりそうなんだけれど。いっそ徹夜だな。明日早いのに。眠れなくしてやるぜ。それじゃあ、ゆっくりしていってね。まずは思いっきりテレビの話からだ。2007年までお昼に放送されていたワイドショーで、ミノモンタさんが司会だったといえばピンとくる人も多いんじゃないか。ああ、生電話とかすっごい覚えてるわ。生放送中、不自然に人の顔が映ったことで、視聴者から問い合わせの電話が鳴り止まなかったことがあったんだ。人の顔、どうせ見間違いじゃと思ったけど、たくさん苦情が来てたんだものね。1990年7月、名物コーナーのちょっと聞いてよ、思いっきり生電話で、ゲストのアグネスちゃんさんが喋っている時にそれは映ったんだぜ。ん？あ、もしかしてアグネスさんの頭のところ？そうだ。顔らしきものが見えると思う。いやでも顔かしらこれ。と思うだろ。だがその後トークが続き、またアグネスさんのカットになった瞬間、顔が移動しているんだ。うわ、本当だ。これはもう完全に顔だね。そしてまた、カットがいくつか切り替わった後、アグネスさんの後ろから顔は忽然と消えたんだぜ。消えちゃったよ。でもこの顔なんか見たことあるような。実は視聴者から、美空ひばりさんの顔が映ってるんじゃ？という問い合わせが多かったんだ。そうそう。そう言われたらもう完全に美空ひばりさんだよ。この放送があった時、ちょうど美空ひばりさんの一周忌の時期だったんだ。じゃあひばりさんが空から顔を見せに来たのかしらね。そういうロマンチックな理由だったらいいけどな。この番組、今日は何の日？というコーナーがあって、そこでひばりさんの一周忌のために用意したパネルが映っただけ。動いたのは気づいたスタッフが慌てて動かしたから、という説が有力らしい。なんだそれ。ちょっと怖くなった気持ち返して。まあでも真相はわからないからな。私は現実的に考えるわ。夢がないな。続いては田舎に泊まろうの怪奇現象だ。芸能人が田舎に行って、アポなしで誰かの家に泊まる番組よね。そうだ。話題となったのが、2010年9月に放送された、タレントの恵比寿義和さんが登場した回なんだぜ。恵比寿さんが泊まるのを希望したのは、ゾーッとするような田舎だった。それは何かしら起こってもおかしくなさそうね。どこに泊まったの？青森の恐山だ。わーお。また霊言新たかな。恵比寿さんは一人暮らしのおばあさんの家に泊まることになった。そしてそのおばあさんがラーメンを恵比寿さんに振る舞ったんだが、その時の画像がこれだ。あれ？後ろに、顔みたいなものが。そう、顔のようなものがはっきりと映ってしまっているんだぜ。きゃあ、いやこれ家族とかじゃないかしら？いやさっき一人暮らしって言っただろ。旦那さんは出稼ぎ、子供たちも都会に出たそうな。ほら、スタッフさんとかかもしれないし。その可能性は高いだろうな。だよね。まあでも場所が場所だけに可能性はあるんだよな。ない？本当にビビりだな。次は探偵ナイトスクープで紹介された、とある奇妙なことを喋ったインコの話だ。インコの話なら大丈夫そう。どうかな。この番組は視聴者の悩みや疑問を解決するもので、問題になったのが2012年10月に放送された回だ。何のお悩みだったの？奈良県奈良市で迷子のインコを保護したのだが、ある日、自分の名前と奈良市三条という、元の住まいと思われる住所を喋り出したため、本来の飼い主を探したいのだが、奈良県三条だけでは広すぎて自分では探せないので、調査してほしい、という依頼だった。ほうほう。ちなみに名前は？中田ピーコだそうだ。ピーコちゃんかわいい。まさか住所を喋るのが奇妙なことじゃないよね？まあ住所もちょっと怪しいがもちろんそこが問題なわけじゃないんだ。依頼人の元に芸人の田村健二さんが向かい、周辺のペットショップや動物病院を調査したが、結局有力な情報は得られずに終わった。終わっちゃったけど。まあまあ焦るな。番組中、田村さんに心を許したのか、ピーコちゃんは住所以外のことも喋るようになった。
その様子を田村さんが撮影しているシーンが放送されたのだが、その時の音声が奇妙だと話題になった。それがこれね。何言ってるのかあんまりわからないけど。とあるネット民は、Pちゃんごめんね、ここは異世界かも、内職してたら急に誰もいなくなった、Pちゃんだけでも逃げて、電話も繋がらない、私は出て行きます、と聞こえる、という投稿をしている。もう一回聞いてみようかしら。さすがに中盤はこじつけ感すごいけど、そう言われたら Pちゃんごめんねとか、私は出て行きますはそう聞こえるかも。元の飼い主は異世界に飛ばされたとか、助けを求めて自分の居所をインコに教えてわざと逃がしたとか、いろんな噂があるんだぜ。うわ、急にちょっと不気味になってきたわ。こんなに覚えるほど言ってたってことでしょ？そうだな。結局元の飼い主は見つかっていないし、謎が多い回だったんだぜ。他にもナイトスクープで話題になった回がある。まだあるの？2014年3月に放送されたものなんだが、34年前に買ったダイヤモンドが見つからないので探してほしいという依頼だった。そのダイヤモンドが曰く月のものだったとか？さすがに違うんだぜ。和ダンスの隠し引き出しにしまったんだが、その隠し引き出しの場所がわからなくなってしまったそうだ。その和ダンスが呪いの和ダンスだったとか？それも違う。問題は和ダンスを検証している場面のことだった。ダンスに隣接する壁の向こう側から一瞬手のようなものが出てきてすぐ消えたんだぜ。確かに手みたいだけど撮影クルーの手の影とかじゃないの？この件をナイトスクープに問い合わせたところ、ノーコメントという回答だったんだ。撮影クルーの手の影だったらわざわざノーコメント、なんて回答にするか？確かに素直にそう言えばいいよね。説明がめんどくさかっただけかもしれないがな。ただナイトスクープは過去にも、街の電柱やパイプなどにビニール紐が多数巻き付けられている謎を調査してほしい、という回で散々検証した挙句、途中で調査打ち切り、本件に関する情報は今後一切取り扱いません。ご了承ください、とテロップが出て VTR が終わるということもあった。ビニール紐も謎だけどそのテロップが余計怖い。紐を巻き付けていた人物が放送できなかった、という噂はあるそうだ。大人の事情ね。ナイトスクープは不思議な回もたまにあるんだぜ。次は、実際に起きた殺人事件のニュース動画の話だ。一気に信憑性増したんですけど。2008年4月、江東区のマンションで女性が行方不明になった。マンションの監視カメラに女性が外出した記録が残っていないことから、神隠し事件と呼ばれた。殺人事件なのよね、なんか嫌な予感してきた。事件発生から1ヶ月後、被害者女性の部屋から2部屋隣の男が逮捕された。この男は女性の家に乱暴目的で押し入り、殺害後に遺体をバラバラにして、少しずつトイレに流していたという。最悪すぎるわよ。そして問題になったのがこの事件の報道時の空撮映像だった。あ、そうだ、怪奇現象の話だった。おい、マンションのフロアをヘリから撮影していた映像だったんだが、被害者女性の部屋の窓が一人でに閉まったんだぜ。うわぁ、きっとこれあれよ。現場検証とかしてたんじゃないの？でもよく見てみるとカーテン閉まってないか？本当だ。私、窓閉めるときいちいちカーテン開けないわよ。それは霊夢がズボラすぎるだけだ。いや、全国、全世界に仲間がいると信じているわ。でもこの事件の本当に怖いのって犯人の男、平気でマスコミのインタビュー受けてるんだよな。サイコパスすぎる。よくある近所の人の声、みたいな感じで話してたんだぜ。結局生きてる人間が一番怖いわよね。次はテレビではなくラジオになるんだが、とあるホラー映画の CM で変な音声が入っていると話題になった。もう音声系地味に怖いのよね。2002年、この暗い水の底からという映画が公開された。主人公が引っ越した先の中古マンションで、様々な怪奇現象に見舞われるところから始まるホラー映画だ。今度見てみようかな。本当学習しないな。ラジオの CM のナレーションは、原作鈴木浩二、監督中田秀夫、この暗い水の底から、とタイトルで終わる流れだったんだが、実際流れた CM はこのタイトルコールの間に、殺すという音声が入っていたそうだ。魂を揺さぶるグランドホラーが誕生する。原作鈴木浩二、監督中田秀夫、この暗い水の底から。確かになんか聞こえる。私はこれ演出説ってことにするわ。こんな変な箇所に入れるか？全然普通よ、入れるわよ。
まあ心霊系の映画やドラマ、ゲームなんかは制作中に奇妙な現象が起こることも多いらしい。やめて。続いてはドラマ、中学生日記に映った奇妙なものを紹介するぜ。リアルな中学生の悩みなどを書いたドラマで2012年まで放送された。見たことあるわ、懐かしい。っていうかいつの間にか放送終わってたのね。今気づいたのかよ。さて問題の回が放送されたのは、2006年7月10日、誰にも言えないという回だ。これがその画像。いや全然普通の教室の風景に見えるけど、後ろの方に奇妙なものが見えないか？棚？体操着入れとかじゃないかしら？そのあたりを拡大した画像がこれだ。うわ、生首に見える。そう、意味がわかると怖い画像として掲示板に上がった画像なんだが、よくよく見ると恐ろしい形相の生首に見えると話題になったんだぜ。唇のあたりが妙にリアル。でもこれってやっぱり何かの袋がたまたまそう見えるだけじゃないかしら？実はこの画像、コラ画像なんだ。何よ、なんか妙にリアルでおかしいと思った。ちょっとビビって損しちゃったじゃない。実際に放送された画像を見てみるとただのシワクチャの袋だな。ちょっと顔っぽいの探しちゃいそうになるわよ。あれでしょ、何でも顔に見えちゃうシミだかシュミだかなんとか現象。シミュラクラ現象な。ビビリの霊夢にはちょっと刺激が強かったな。もう私心霊写真系は全部シミュラクラ現象じゃんで片付けるわ。絶対明日には名前忘れてるぞ。もう画像加工や動画加工が当たり前すぎて、オカルト系の画像ってリアリティなくなっちゃったよな。小さい頃本当に怖く感じた映像とか全然大したことなくてびっくりするのよね。逆に言えば、本当に不思議なものが映ってる映像や写真がそこら中にあるかもしれないけどな。うわ、想像したら怖すぎる。さて様々な奇妙な怪奇現象について見てきたがどうだった？無事に徹夜確定よ。かわいそうに。もうトイレも一人で行けないわ。なんでこっち見るんだよ。行かないからな。トイレは絶対に嫌だからな。呪ってやる。逃げろー。それじゃあ今回はこの辺で。ご視聴ありがとうございました。